ルドアにご注意ください。閉まるドアにご注意ください。次は隔離です。お客様に
ご注意ください。次は富士山です。まもなく富士山です。お出口は右側です。東側にご注意ください。閉まるドアにご注意ください。次は筑前二重です。
ご注意ください。閉まるドアにご注意ください。次は福谷市です。事故防止
閉まるドアにご注意ください。ご注意ください。
車内の安全確保のため危険物の持ち込みは禁止されています。
ご注意ください。閉まるドアにご注意ください。次は東唐津です。
いたします。この列車は14時49分発、普通列車の西唐津行きです。発車まで4分ほどお待ちください。次の尼崎出前ライバル方面の列車は一番乗り場から14時49分発出前ライバル行き3両編成です。2番乗り場停車中の列車は唐津方面14時49分発西唐津行き3両編成です。お待たせいたしました。14時49分発、普通列車の西唐津行きです。まもなく発車します。閉まるドアにご注意ください。唐津駅まで行けるよ。次は早稲田です。「
注意ください。